皆さんこんばんは、和光です。今日はプロクリエイト用のキーパッドイエスワードを紹介します。各ボタンがショートカットになっており、作業を効率化することができるガジェットです。それでは実際に使ってみます。こちらはプラスサイズの減少増加ボタンです。その隣には、取り消しやり直しがあります。少し書いているところを紹介します。ボタン一つで呼び出せます。カラフルな日々を知る、変形ボタンを利用しています。コマンドボタンもついていますので、キーパッドからコピー&ペーストも可能です。暗闇の中でも君は笑う、僕も仕事ペンの切り替えも当然できます。パソコンで描くデジタル絵のように、キーパッドでさまざまな操作ができるガジェットなのです。以前描いたイラストにメガネを付け加えてみます。ジェスチャーで取り消しもできるのですが、キーパッド操作の方が個人的には楽に感じています。クリエイトを使っていて、ショートカットボタンを利用したかったユーザーさん、イエスワードの詳細をぜひ公式ページで確かめてみてください。人生の意味を知る、どうして、私にとってイエスワードはこれから絵を描く際のパートナーになりそうです。ご視聴いただきありがとうございました。チャンネル登録よろしくお願いします。君は